今回は岩手県大船渡市にある碁石海岸を空から見たいと思います。今回も飛行に関しての許可や地元警察への連絡はすべて師匠にやっていただいたので、堂々と飛ばすことができます。それでは師匠と私で撮影した碁石海岸の絶景を見ながら空散歩をお楽しみください。